互いに4連勝と、そして互いにクラブ初となる5連勝を狙う今日の両チームの対戦となりました。最初のチャンス遠い位置からでした。竹岡がこれで始まりこれで終わったっていう、そうですね、今考えれば、はい、そしてここはディフェンスのクリアボール、こぼれ球に桜田、まあ、前半はこういった外からのシュートですね。そうですね、ここですね。そして熊林、ニアでセッターとは藤井、そしてサガン鳥栖は島田のフリーキック、木澤も最後触ってるんですね、はい。まあ、チャンスらしいチャンスはこの4つでした。そして両チームメンバー交代なく臨んだ後半、最初は島田のフリーキック、まあ、これもキーパーの前でバウンドするような嫌なボールでした。そして15分、島田から柳沢が最後ロングシュート、こういったシュートがコーナーキックにつながったりするんですね、うん、そうですね、はい、そして右サイドのコーナーからクリアした後の佐田の左足、ね、そして33分です。桜田から徳良が最後フィニッシュ、枠に飛んでいればという状況、得意な角度だと思うんですけどね、そしてこれはビッグチャンスになりました。高地から最後竹岡、いいタイミングで出して、素晴らしいシュートですね。まあもう本当にここしかないというようなコースですからね。そして熊林からこれもミートしなかったですね、ゴール前混戦、最後広山というようなシーンもありました。ここも徳良があと一歩及ばずと、そして最後はもうパワープレー、人数をかけていったんですが、ここでタイムアップ。竹岡選手のガッツポーズも出ました。